この前ツイッター見てたら、はいはい、フォロワーの人があることをつぶやいてて、はい、どんなんかって言ったらな、嫌なことは忘れよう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 みたいな感じでつぶやいてはってんな。アクア様？いや違う。なんかだアクア様ではない。アクア様っぽいよそれ。嫌なことは忘れようってつぶやいてて、まあそれは分かんねえ。その嫌なことは忘れるに限るから、それ自体言ってること自体はまあ賛成なんやけど、思って。それって忘れられへんよな逆にと思って、いやそれやっちゃう、嫌なことは忘れよう、嫌なことは忘れよう、嫌なことは忘れようってことは意識してるってことやんな。だからやっぱアクア様だから忘れな、逆にその定着してしまうと思うねんけど、その嫌なことがさ、なんか他のことをなんか黙って他のことアニメ見るとかエヴァ見に行くとかさ、それこそなんか池上彰の変な発言見るとかの方が忘れられると思うねんけど、あブルマおじさんの動画見ていただくとかね。そうそう、俺のブルマおじさんの動画見てどー超どうでもいい超どうでもいい話を聞くとかさ、うんうん、その方が忘れられると思うんやけど、逆効果やと思うんで、ああいうのはやめた方がいいんじゃないかなと思ったということでした。以上です。はーい。